皆さんこんにちは。津軽恋女でおなじみの新沼謙治さん、松井直美と極秘で熟年再婚の真相、隠し子の正体、元妻の本当の死因や遺書の内容といったさまざまな謎について紹介します。まずは新沼謙治の経歴とプロフィールから紹介します。新沼謙治は日本の演歌歌手、シンガーソングライター、俳優、タレント、岩手県大船渡市出身。大船渡市立第一中学校を卒業後、集団就職により栃木県宇都宮市にある左官業の会社で働く。一時は千正男が勤めていた北海道岩見沢市にある左官業の会社で働いていた時期もあるという風説があるが、 BS フジあなたの火曜リクエスト内で本人が北海道で千さんと一緒に働いたことはないと明確に否定した。日本テレビ系のオーディション番組スター誕生に応募、予選会で4度落選し、5度目の予選で本戦に出場。1975年の決戦大会で五木ひろしの愛恋印を歌って合格した。オファーしたプロダクションは男性史上最多の17社。同時に合格したのはハワイ出身の横本芽。1976年2月1日日本コロンビアから思い出岬でレコードデビュー。所属事務所は第一プロダクションに決まり、デビュー時のキャッチフレーズは気持ちよく悲しい男。代表曲に嫁に来ないか、青春送付、ヘッドライト、黒潮列車、津軽恋女、渋谷物語、左官職人コネ太郎、ふるさとは今も変わらずなど、1976年に嫁に来ないかで第18回日本レコード大賞新人賞を受賞し、 NHK 紅白歌合戦にも初出場した。1986年趣味のバドミントンを通じて知り合った、バドミントン全英オープンを4連覇した世界的選手の幸宏へと結婚、姉さん女房で一男一女を設けるも、2012年5月 NHK 東日本大震災プロジェクト明日へのテーマソングを歌う、花は咲くプロジェクトの一員として花は咲く東日本大震災復興支援チャリティーソングに参加した。2012年11月シングル雪の宿ふるさとは今も変わらずをリリース。ジャケットはデビュー当時からの窮地の中であった横尾忠則に依頼し快諾された。故郷への思いを込めた自作曲ふるさとは今も変わらずは、母校である大船渡市立第一中学校の生徒たちを含む44名のコーラス隊と共にレコーディングを行った。同曲は合唱曲などとしても徐々に反響を呼び、2013年7月3日には同曲のシンフォニックバージョンをメインに、杉並児童合唱団による合唱バージョンおよび揮発のオリジナルバージョンを収録し、特典としてピアノ合唱用の譜面を封入したシングル「ふるさとは今も変わらずシンフォニック」を発売。オリコンチャートでは同年7月15日付の週間シングルランキングで25位に初登場し、1977年5月9日付でヘッドライトが27位にランクされて以来、36年2ヶ月ぶりにトップ30入りを果たした。また同年末には第55回日本レコード大賞企画賞を受賞している。宇都宮の左官屋で働いていた19歳の頃、歌好きな親方に勧められて町内ののど自慢に出ると優勝した。すると周りから、これならおめえスター誕生でも合格するんでねえかと乗せられ、実際に同番組に応募する。しかしその後は予選会では挑戦者700人の中から一時通過の20人には残るが、テレビに出る7人には選ばれないという状況が4度続く。5度目の挑戦で歌唱曲を五木ひろしの愛恋印に変えて歌ったことでようやく本戦出場を果たす。後日行われた後楽園ホールのテレビ予選では、音質の良いマイクと生バンドの音で歌えたことが気持ちよくて自分の歌声に酔いしれてしまい、歌唱直後に司会の萩本から質問されてもしばらくぼーっとしていたという。1975年8月24日放送の第14回決戦大会でも同曲を歌って合格した。オファーしたプロダクションは男性史上最多の17社。同時に合格したのはハワイ出身の横本芽。ちなみにテレビ予選直後、チーフプロデューサーの池田文雄から今の髪型変えちゃダメだぞと助言されたが、大会当日パーマをかけて現れたため池田から叱られたとのこと。
スタタンでは審査員の悪友は新沼を気持ちよく悲しい歌を歌える人と評した。それが前述のキャッチフレーズ気持ちよく悲しい男につながっている。また同じく審査員の森田浩一からは出てきた瞬間温かい人だと分かった。徳良俊一からは久しぶりに輝いた人が出てきたとも評されている。新沼によると2枚目のシングル嫁に来ないかを歌っていた頃、岩手の実家には時々熱烈なファンの女性たちが押しかけるようになった。彼女たちは履歴書を持参し、その目標の欄には新沼謙治さんの嫁になることなどと書かれていたという。結果的に全部で数百人もの女性が来たとのこと。10人ぐらいたまたま10なって実家に来た時などは新沼の祖母が泊まってけと言って対応し、女性たちは雑魚寝ではあったが実際に泊まって翌日朝食を食べるとそれで満足したのか全員帰っていったとのこと。また同曲のヒットにより事務所も潤ったが、いきなり彼に贅沢させると歌手として長持ちしないという事務所の方針で、新沼は東京目黒の共同トイレ風呂なしの安アパートに住むことになった。しかし1年後くらいから人気歌手としてマスコミに追われるようになったことから、スター誕生の池田文雄からもう少し良い物件を紹介されて晴海に引っ越した。尊敬する歌手として藤山一郎の名前を挙げている。また1986年に結婚した嫁ひろえさんは1948年11月15日生まれで、8歳年上の姉さん女房、結婚時にはすでに現役を引退しており、バドミントン好きの新沼さんを大船渡市で指導したのが縁となりました。結婚から25年後の2011年9月7日、ひろえさんががんのため都内の病院で62歳で息を引き取った時、新沼謙治さんは山形県で震災のチャリティー公演を行っていたため見取ることができませんでした。ひろえさんは2004年に乳がんが発覚し、手術を受けた過去がありました。その後2010年に悪性の腫瘍が見つかり、様々な部位に転移したようです。ひろえさんは由紀ひろえとして70年代を中心にバドミントン界で一時代を築いた名選手。日本女子体育大学2年生だった1969年、世界一のバックハンドと呼ばれる高度なテクニックを武器に、当時の女子バドミントン最高峰の全英選手権シングルスを制覇。同大会では4度の優勝を飾りました。名プレイヤーを物語るエピソードがあります。バルセロナ五輪に出場した陣内貴美子さんが小学生時代にひろえさんの練習試合を見学した時のこと。ひろえさんがアウトと判断して見送ったシャトルが2度続けてインになりました。首をかしげながら試合を続けるひろえさん、同じことが3回起きた時、コートの広さを測るように主審に要求したのです。計測してみると5センチほど広いことが判明。後年陣内さんがこの体験をご本人に伝えると、コートの広さは体が覚えているからという言葉が返ってきたのだそう。バドミントンの世界チャンピオンと演歌歌手という珍しい組み合わせの夫婦ですが、新沼謙治さんにはバドミントンという意外な特技がありました。バドミントンに夢中になったのは中学卒業後、教えてくれた大久保先生が仲人を務め、故郷で挙式しています。現在はバドミントンクラブの主催者でもあり、30代から80代のメンバーがいるそうです。松井直美さんとは師弟関係にあり、2人でトーク番組に出演してラリーを繰り広げたことも、ひろえさんがいる時からのチームなので、メンバーはひろえさんの話をよくしてくれるそうです。死因は甲状腺がんとも肺がんとも言われています。再び独身となってしまった新沼謙治さん、将来再婚は視野に入れているのかというと、どうやら考えていないようです。ひろえさんはがん告知を受けた後、家族3人に手紙を残していました。夫宛のメッセージは、自立して若い奥さんを迎えてくださいというもの。自分泣き後、悲しみに打ちひしがれる夫の姿が目に浮かび、心が痛んだのでしょう。妻のこの遺言に対して、新沼謙治さんはバカを言うなと返したのだとか、故郷の大船渡市に南無ひろえ観音を建立したのも、ひろえさんを悼む心の表れと言えるでしょう。演歌歌手でありながら、黄色い声援が飛び交うほどアイドル的な人気を集めていた新沼謙治さん。アイドル顔負けの演歌歌手といえば演歌界の
プリンスこと氷川きよしさんが第1号ですが、本当の元祖は新沼謙治さんだったかもしれませんね。実は新沼謙治さんと松井直美さんは歌ではなくてバドミントンで師弟関係にあるのだとか。新沼さんはバドミントンサークルで着実に腕を磨いてきました。最後までご視聴いただきありがとうございました。何かございましたらコメントください。よかったら高評価とチャンネル登録もよろしくお願いします。ではまた次回でお会いしましょう。